ねえマリサ、どうした霊夢。トリックって後味の悪いエピソードが多くない？いわゆる胸クソってやつだな。事件は解決したはずなのに、そのせいで不幸になっちゃう的な展開には、ツンとした気持ちになると同時に、なんだか癖になっちゃうのよね。お、ハッピー野郎な霊夢が、胸クソ系に興味があるのは意外だぜ。私だってダークな部分くらい持ち合わせてるわよ。今回はマリサの一押し胸クソエピソードを、紹介してほしいわ。了解だぜ。それじゃあ今回は、トリック胸クソエピソード5000を紹介していくぜ。みんなで一緒にレッツ胸クソよ。それじゃあ、ゆっくりしていってね。胸クソエピソードといえばこれだ。トリック第1シリーズエピソード4の、千里眼の男だぜ。この回は覚えてるわよ。前にマリサがあまりにも胸クソすぎて、お気に入りとも言ってたわよね。そうなんだぜ。胸クソな結末が多い本作だが、この回は特に後味の悪い内容となっているんだぜ。確か内容としては、あらゆる物事を、投資できるとかって話だったかしら？その通りだ。その能力、通称千里眼を持っていると自称する、葛城博明が信者へ、高額のグッズを売りつけているんだぜ。公民館に集まっている善良な市民の方々を、カモにしても受けていたわよね。いかにもインチキ臭いわ。相手がその場で書いた数字を当てたり、初対面の相手の部屋の間取りを当てたりと、その力を見せつけ、いわゆる霊感商法をしているんだぜ。お年寄りから難病の子供まで、たくさん顧客がいたわよね。すっかり信じ込んでいる顧客たちは、法外な値段のグッズを購入し、かなり入れ込んでいる状況なんだぜ。そんな中、上田の元に、彼のインチキを告発する老人が現れ、山田上田コンビが葛城に挑むという内容だぜ。千里眼のトリックって、かなりお粗末なものだったわよね。その通りだぜ。葛城の千里眼のトリックは、部屋の間取りに関しては、宅配業者を装った関係者に事前に下調べをしてもらい、その場での数字や絵を当てることに関しては、彼の秘書が答えをイヤホンを通して、伝えていただけだったんだ。そしてこのお粗末なトリックは、上田がその場で書いた絵を、投資して当てるバトルでさらされてしまうぜ。確か上田は橋を書いたんだけど、葛城は橋を書いたのよね。その通りだ。葛城の秘書は関西圏出身のようで、橋と橋のイントネーションの違いで、化けの皮が剥がれてしまったんだぜ。そしてこの回の胸クソ悪さはラストにあるんだぜ。忘れられないわ。山田たちにインチキを見破られた葛城は、詐欺容疑でパトカーに乗せられる前に、信者である車椅子の少年に呼び止められるんだ。その子は葛城に、先生、僕は治らないの？と問いかけると彼は、そうだよ、先生はインチキだからね。と満面の笑みで言い放ち、パトカーで連行されるというラストだ。うわぁ何度聞いても胸クソすぎるわ。胸クソエピソードの多い本作の中でも、この回は1、2を争うほどの、胸クソ回だと言われているのも納得だわ。果たしてこの少年にとって、真実が暴かれることが幸せだったのか？と気持ちがずーんと重くなる胸クソ回だったぜ。その後の少年がどういう人生を歩んだのか、いろいろと考えさせられてしまうエピソードだったわ。続いては全パートの千里眼とともに、本作の三大胸クソエピソードの一つとして名高い、パントマイムで人殺す女だぜ。この回はどんな内容なのかしら？パントマイムで遠隔殺人が行えると、自称した女性のトリックに挑む回となっているんだぜ。パントマイムで？なんかスペックにありそうな能力だわ。あっても不思議じゃないよな。また、今回の自称霊能力者の黒坂みゆきは、コメディ要素が強い本シリーズでは珍しく、冷酷でシニカルな言動が終始強調された悪女なんだぜ。エキゾチックな美しいビジュアルも相まって、より彼女の怖さを際立たせているわね。黒坂みゆきは山田上田の前で、殺害予告をして、首を絞めるパントマイムを行い、実際に離れた場所にいた相手を、その通りの状況で殺害したんだぜ。これはやっぱりスペック持ちなのでは？スペック主張済みの人はそう思ってしまうのも、無理もないが本作には必ずトリックがあるぜ。パントマイムでの殺人には、どんなトリックがあったのかしら？それは、実際は黒坂みゆきには、一卵性双生児の妹陽子がいて、あらかじめ別の場所にいた陽子が、リアルタイムで犯行に及んだんだ。双子？それでみゆき自身は完全なるアリバイが証明できたのね。そういうことだ。気の強いみゆきに対して、気の弱い陽子は彼女の言いなりだったんだぜ。また、今回の被害者たちは、彼女らの父の仇的存在でもあったため、心優しく気の弱い陽子は、共犯となってしまったんだ。トリックについては、双子による犯行だって分かったけど、この回は何が胸クソだったの？トリックをカンパされたみゆきは、いつも味方をしてくれた陽子に罪をすべてかぶせ、嘲笑した挙句に陽子を毒殺するんだぜ。ちょっと仕打ちがひどすぎやしない？それだけじゃないぜ。すべて陽子がやったことで、自分はパントマイムを演じただけ、超能力で人は殺せないと法廷で証言してくれと、言い残し去っていくんだぜ。すべて妹に指示していたのはみゆき自身なのに、マジでサイコパスだわ。最後まで報われなかった妹の陽子の哀れさ、真の悪であるみゆきが、しかるべき裁きが下されないであろう未来が、安易に想像できてしまうんだぜ。これは間違いなく、胸クソ回だわ。
続いても本作の三大胸クソとして有名な回だ。絶対死なない老人ホームだぜ。これもなんとなく覚えてるわ。確か高額な入居費がかかるけど、入居者は死ぬことがない老人ホームの話よね。その通りだぜ。その入居費はなんと驚愕の10億円だぜ。永遠の命って考えると10億は安いのかしらね。でもどうしてこの老人ホームは、絶対死なないって言われているんだっけ？正確には死なないのではなくて、この施設の名物カウンセラー赤木陽次が、死者を蘇らせているため、入居者が死なない、ということらしいぜ。そうだったわね。なんか変な呪文を唱えたら、瀕死の人や壊れたものが、修復できるんだったっけ？その通りだぜ。戻れ元に戻れと念じるだけで、全ては元通りと自称しているわけだ。これが本当なら赤字は神にも勝る存在ね。まあペテンなわけだけど、結局は赤字が金目当てに犯した殺人未遂を隠蔽するための茶番だったんだぜ。だが彼の父親は息子の力が本物だと信じきっていたため、山田が全て看破した後も息子の能力が本物であることを証明するために自らの心臓を猟銃で撃ち抜くんだぜ。あーなんて最悪なの。当然赤字の父は蘇ることはなく、そのまま息を引き取ってしまうぜ。当の赤字はそんな父に対して、無理ですよ、僕にはそんな力ないんです、だってインチキですから、と言って終幕するんだぜ。もし本当に赤字に蘇生の超能力があれば、お父さんを蘇らせることができたのにね。この後味の悪さから今回は前パートの千里眼の男、ファントマイムで人殺す女と肩を並べて三大胸クソエピソードとして有名なんだぜ。確かに三つとも全部しばらく憂鬱な気持ちを引きずりそうだわ。ちなみにこの三エピソードだが、全て林誠氏が脚本を担当していることでも有名だぜ。三大胸クソ回を全部担当しているだなんて、とんだ胸クソ職人だわ。本作においては最高の褒め言葉だぜ。前パートまでに紹介した三大胸クソ回以外にも、本作にはまだまだ胸クソが満載なんだぜ。トリックって基本的には、後味が悪いことが多いものね。次はどんなエピソードを紹介してくれるのかしら？続いては天罰を下す子だ。これも覚えてるわ。かなりやるせない気持ちになった記憶よ。ほんとそうなんだぜ。本エピソードでの自称霊能力者は、今までとは違って小学生だ。明らかにハマルーポッターを、意識した子だったわよね。名前からしてハリウコータだしな。絶妙に寄せてて草。この少年はお告げ者と呼ばれており、天に願えば自由に天罰を下すことができるという、不思議な力があると自称しているんだ。決めセリフは天罰が下るよだぜ。このセリフ、私は初めて聞いた後、数日間は頭から離れなかったわ。少年の母親と祖母も一緒になって、彼の力を使ってカルト的人気を博していたわよね。そうなんだぜ。復讐を望む依頼者が後を絶たないことで、有名だったんだぜ。でもこの少年の実態も、お粗末なトリックだったのよね。その通り。結局天罰が下って死亡したと思われた被害者たちは、少年の祖母が孫を可愛がる思いから、実行していたことだったんだぜ。おばあちゃんが裏で、殺人を行っていたのが真実だけど、次々と天罰が下る様子を見て、母親とハリウ少年は力が本物だと信じていたのね。そういうことだ。母親については種明かしされた後も、息子は特別だと言って現実に向き合おうとせず、少年本人は自分が何者でもなかった事実を知り、笑い続けて狂ってしまったぜ。しかもおばあちゃんは自白した後、自ら命を絶っていたわよね。本当に救いがなくて憂鬱になるラストだわ。胸クソさで言えば、三大エピソードにも負けない鬱さだぜ。天罰が下ったのは、ハリウ一家だったわけね。最後はみんな大好き、ミラクル三井のエピソードだ。第一シリーズの回よね。山田父の死にも関連する発言があった回だから、よく覚えてるわ。ミラクル三井のボンソワールは、癖になる面白さよね。不必要に真似したくなるぜ。この回の胸クソポイントといえば、やっぱりあのラストかしら？その通りだぜ。順を追って紹介していくと、自称物体を瞬間移動させられる男な、ミラクル三井がある村の、村人全員を消してしまうという事件を解決する回だ。それが本当なら国から保護という名の、監禁を強いられるレベルの力だわ。ミラクルは建物やさらには村につながる鉄橋まで、消失させていたわよね。だけど実際はトリックを使ってそのように、見せかけていただけで、実際は何の力もなかったぜ。実は陰州村の怪しい儀式を目撃した、外部から来た駐在殺しを隠蔽するために、村人総出で作り出したトリックだったんだぜ。鉄橋消失はどうやったんだっけ？それは非常に簡単な仕掛けで、本来の道路を隠し、崖に続く道に誘導しただけのことだぜ。かなり単純だね。でもそういうシンプルなのに、結構騙されちゃうのよね。そして建物の消失については、鏡を使って建物がない側の風景を見せて、消えたかのように見せかけていただけなんだ。トリックでは鏡を使った仕掛けが、他にもあった気がするわ。トリック劇場版にでも使われているぜ。気になる人はぜひチェックしてみてくれだぜ。ということはミラクル三井は、村人たちの殺人隠蔽のために、利用されただけの普通の人ってことか。
超能力者って意味では普通の人だと言えるが、彼のキャラクターに関して言うと、普通とは言い難いと思うけどな。それで言うと変人鬼人極まりないわ。そしてこの回の胸クソサワラストの展開なんだが、自身が無力であることを暴かれたミラクル三井は、最後のイリュージョンと称して、彼自身を消失させてしまうぜ。ああこれは鬱だわ。そうだな。ミラクル三井は崖から身を投げ出して、その場から消失したんだ。自称超能力者の悲しい末路だわ。このエピソードもまた、三大胸クソ回に負けないくらい、気持ちが暗くなるぜ。同感だわ。以上が私一押しのトリック、胸クソエピソード5000だぜ。どれもその名にふさわしく、見事に憂鬱な気持ちになるものだったわ。共通して言えるのが、確かに人々を騙すのは悪いことだが、真実を暴くことが必ずしも正しいのか、と考えさせられる内容だということだぜ。山田に感化された自称超能力者たちは、真実をむき出しにされなければ、人生を狂わされなかったはずだものね。でもかといってそのまま、そ知らぬふりをしておけばいい。って話でもないのよね。かなり難しい問題だわ。トリックを暴いたとて事件によっては、救いがあるわけじゃないからな。特に最初に紹介した千里眼の男の、車椅子の少年なんかがいい例よね。自分の病気が治るという希望を、嘘でも与えられていたが、あんな風に満面の笑みで、病気は治らないと言われてしまうと、これからは絶望しか待っていないんだぜ。もしかしたら治るかもしれないけど、千里眼のカツラギの最後の言葉が呪縛となって、病気が治らない自己暗示にかかってしまいそうだわ。真実を暴くことでの代償が、あまりにも辛すぎるんだぜ。改めてトリックの胸クソはたまらないわ。憂鬱な気持ちにはなっちゃうけど、繰り返し見たくなるのよね。皆さんはトリックの、どの胸クソエピソードが好きですか？皆さんのお気に入りをぜひ聞かせてちょうだい。では今回はここまで。以上、ご視聴ありがとうございました。この動画が良かったら、チャンネル登録や高評価で応援お願いします。それじゃあ、ご視聴ありがとうございました。